はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルイージです。では今回は This is the Police 162日目、プレイの方をしていきましょう。エンジン故障の旅客機無事離陸じゃない着陸ですね、ロジャーズ首相除雪機用の資金を横領。何もこれスキャンダルになりましたね、インドのカラーフェスティバルが郊外で開催ということになってます。さすがにね、結構海外旅行行ったり仕事で飛行機使ったりすることもあるんですが、さすがにね、その緊急着陸みたいなのは今のところないですね。今後もないであってほしいですけど、一度シンガポールに行った時はね、もうむちゃくちゃ揺れて怖い思いをしたことはあったんですけど、さてサヌが疲れすぎか、2はちょっと無理かな。まあでも2人だけだったら全然いけるな。そしたら今回は誰にあげようかな。まあ、スペインにする？持ってないしね。袖章を与えて、やる気を奮起してくれればね、一番いいですよね。人権団体から苦情。警察が拷問を行っているというのだ。とりあえずこの件は揉み消すことができたが、君には非常に失望させられた。市の公共サービスがこのような苦情を受けることは絶対にあってはならない。申し訳ない。これはね、本当に申し訳ない。確かに尋問しましたからね、拷問って言ってもいいな。一人雇えるようになったという状態なんで、誰か雇いましょう。おお、マークフィッシュバッグめちゃくちゃ強いじゃん。1200もある能力値が。これは速攻で雇おう。これはシフト A に入れます。でもう一人雇えんの。じゃあここはフラワーズちゃんにする。フラワーズちゃんもシフト A に入れとこう。シフト A ゲーがね結構休むんで。さあ事件が立て続けに起きてますね。テロ行為。イリス氏から通りから銃声が聞こえたと通報。キッチンでサンドイッチを作っていたら耳を突き刺すような轟音がしたんだ。おそらく爆弾の金属片が至る所に散らばっているだろう。負傷者も多く出ているはずだと。これどうする？ガセンザの子の迫るんで下2人でいいかな。でフリーバーグ小学校の虐殺。マスクをしてレインコートを着た男が学校に侵入し、刀を引く抜くとそこにいた生徒に切りかかった。校長はオフィスに身を隠し、警察に通報。物の教員が暴れている。2人の生徒を切りつけ止めに入った体育教師も切られてしまった。ああ、これかなり凶悪だな。そうなるとケネディとシフト B チームのトップブラドを派遣しましょう。この2人が嫌だってなると、さっき挙げたスペインちゃんね、この3人に行ってもらおう。視聴者からですね、エブリデイストアでマイカップ持参キャンペーンを行っているのだが、こうしたイベントは最後に乱闘が起きるのがお決まりだから警官を配置してほしい。わかりました。ベイカー、沼田、大城、下から3人。ガソリンですね。所長、パトカーに新しい燃料を入れたら排気管から黒い煙が大量に出てきました。大した問題じゃないかもしれませんが、一応お知らせしておきます。いやー、これ前回ガソリン廃屋からなんか提供したことによって受けた新しい燃料だよ。絶対その燃料のせいですよね。エアティカスタワーの爆破予告です。超高層ビルのエレベーターを壊すると男から予告。花火を打ち上げてやる。高級鳥たちを空にぶっ放してやるんだ。まあ、同感はするけどな。基本的に彼らね、ろくな人種じゃないですからね。まあ、完全な負け惜しみと言われればそれまでなんですけど。さあ、テロ行為の方が片付きましたね。やっぱりガセか。まあそんな気はしてましたけど。で、虐殺の方は犯人を逮捕して警官も大丈夫だね。勝者も出ていない。まあ、こんだけ警官が揃ってると少し市からのね要求があって3人配置するとかってなっても対応できるんでいいですよね。
さて、迷惑行為です。若い未亡人がスキャンダラスな発言をし、礼拝を中断させた。私の夫が玄関で強盗に襲われて刺された時、神様はどこにいたの、どこよ。これを聞いた神父は警察に通報、女を連行するよう依頼。彼女は教区民たちを動揺させていると。なるほど。じゃあここは、どうしようかな。ケネディと、いや、ケネディじゃない方がいいね。ここは下2人にしよう。ビアードがね、怪しすぎるんだよな。状況は思ったより深刻って言っても黒人しかいないんだよな。まあ、ここケネディを一応置くと、なんか悪い結果にならなければいいけど。窃盗事件、毛皮ショップ。高価な毛皮のロングコートを試着した女が突然店を飛び出した。警備員は夕食の休憩中だったため店員が警察に通報。来たまま盗んだんだな。まあ、これはじゃあゴーティエにスペインで動物園の暴行。結構事件多いな。年配の管理人から助けを求める通報。満月の夜になると狼人間が墓地にやってくる。そして月に向かって吠えると私を食べようとするんだ。今日もここに来てる。早く来てくれ。もうこれ完全ガセネタだ。窃盗事件のスポーツシューズ店の方先に行こう。若い女が最新作の高価な靴を試着していた。店員がその靴、その場を離れると、女は調べせず商品を開いたまま店を飛び出した。なんかさっきも毛皮ショップでありましたね。同じような事件が。臭いスニーカーだけ残して逃げた。急いでくれ。あのヒールではそんな遠くまでは逃げられないと。なるほどね。若い女が臭いスニーカーを履いてるっていうのがちょっとショッキングだな。さあ、迷惑行為の方は片付けてるね。すぐ戻ってきてほしいな。爆破予告の方も片付けてますと。まあ、これはね、ガセネタですよね。さあ、あと5秒で誰か戻ってこれる？電話による脅迫。戻ってはこれないかな。夜になると脅迫電話が上がってくると、年配の音楽教師から通報。枯れた声で退職しないと私の指を全部へし折るっていうね。もしかすると私の生徒の仕業かもしれないと。これでも残念ながら、どうにもならなかったな。まあ、さすがに死人とかは出ないよね。こんだけ刑事警官がいても足りないんだな。さあ、もう事件いらないな、今日は。で、暴行事件の方は、おお、これは少しは写真が積もってきたかなっていう感じですね。で、誘拐の方、ああ、これでようやく捜査ができるかな？ちょっと見てみますか。ああ、まだちょっと足りなそうですね。もうちょっと写真が必要かな。ただ、確実に捜査の方は進んでそうな感じがしますね。よし、大丈夫かな。というわけで162日目プレイしました。いかがでしたでしょうか。次回はこの続き163日目。なんかね、後半になってもうちょっと物語動くのかなと思ったんですけど、ここまではなんか静かに進んでますね。なんかそれがより不気味ではあるんですが、次回はじゃあこの続き引き続きプレイしていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんの応援引き続きよろしくお願いいたします。というわけで今回はここまでにさせていただきます。はい。というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ、チャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で、動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方は、ぜひツイッターの方もフォローしていただければ、嬉しいなと。
というふうに思います。